今日は自宅で簡単にできるトレーニングをします。リコとメリのパパはスポーツ関係の仕事をしているので教えてもらいながら頑張りたいと思います。まずは腕立て伏せをしたいと思います。足をポカポカするトレーニングをします。おへそ周りの筋肉をつけるトレーニングをします。家で簡単にできるので試してみてください。これで運動不足も解消できたので勉強してきます。ありがとうございました。